それでは次回3月16日火曜日から放送の番組内容をお知らせします。次回のアイウェーブ松阪は中学校卒業式、お披露目コンサートなどご覧の内容でお送りします。この後20分からは3月のハッピーバースデー、25分からはハルルクッキング、30分からの特集コーナーはマイナンバーカード交付申請啓発動画を放送します。次回のアイウェーブ松阪もぜひご覧ください。それではこれで失礼します。